ケートラフルしない。古戦線の大見今関です。古戦線大見今関です。マイト。今、大津の大見今関です。今日も面白い。上限。上限も制限ちゃうと。これ何なんですか？え？ケートラフル生命という外資系の生命保険会社です。入ったらいい。もし入ったら、約束しますよ。入ったら、要は、例えば、ウェアンスの100万つくのは、50年後、絶対にっていうのは言い切れないけど、言い切れないけども、言い切れや。じゃあ、そこ言い切ったら、いいよ。僕はいつも殺してるんですよ。殺して絶対とは言い切れんけど、言い切れへんけど、まあ、大体 1.5 万、1.5 倍は、増えてかけて、1.5 倍っていうのは、100万円。100万使うの150万。そうなんですね。100万やったらね。100万やったら山田さん、山田さんその100万の社会もないでしょ。だから要は、だからアメリカの価値を今のうちに買っといて、そこで貯めやすいかという話。そうでしょ。そこの話をぜひ。もう疲れてないので、あの話聞いてください。どうすか、ご都合の指示も来週の今マジでホワイトボードないんでね。じゃあ聞くわ、それだけ聞くわ。メイさんとか経済状況が逆転すると思いますか？これみたいな。でしょ。じゃあその逆転されてる方の価値を自分から買っといたら、30年後どうなるんですか？それができるのが日本生命保険です。要は日本の生命保険会社っていうのは掛け捨てしかないんですよ。で、掛け捨てしかない。提供権って言って定められた期間保証するっていう保証があるんですよね。じゃあお前ちゃんと聞いてくださいって言ってね。定められた保証の期間、もし山手さんがね、手術とかね、大きな病気で入院するじゃないですか。そしたらやめなくすよ。でも正味これから30年なんか病気すると思います？次回のはどうしましょう。何日にしてもらいますか。何日にしてもらいますか。お前が言え。あ、なら12月の11日とかどうですか。